来关心日本首相岸田文雄，伊昨昏对外表示，伫9月份自民党总裁选举，伊无要竞选连任。因为外界认为，将有可能接伊的位的是目前伫咱台湾访问日本前防卫大臣是泡沫。因为伊伫台湾接受媒体访问的时，嘛有表达有参选的意愿。 日本执政党自民党一定9月底举行3年一届的总裁选举，不过现任总裁首相岸田文雄暂时做意外决定，表示无要竞选连任，代表伊无爱阁做首相。自民党が変わることを示す最も分かりやすい最初の一歩は私が身を引くことであります。私は来たる総裁選には出馬 日本分析，因为岸田内阁支持率一直增加，地属党内逼宫的声音不断，互岸田只好放弃连任，互人当作可能继任热门人选之一的前防卫大臣就破幕。12至14拄好带，思考日本安全保障议员机会，跨党派访团来台湾，表达有参选的意願。自民党の総裁選挙っていうのは推薦してくださる国会議員が20人揃わないと出れませんのでね。 これは非常に揃えるのは難しい作業です。私のようなものでも一緒にやろうという方々、総裁選に推してやろうという方々が20人おられれば、ぜひとも総裁選挙に出馬したいと思っております。那早67岁就破幕参选，是伊第5届要选。这届访台除了拜会总统赖清德、副总统萧美琴，嘛见国民党主席朱立伦、民众党主席郭文铁，也有前总统蔡英文，针对确保地区的和平稳定，提升合作力者议題做交流。我々が懸念をしてましたのは、独立志向が強いのではないかということでありましたけれども、大清徳総統からは、現状維持という言葉が語られました。政権が変わることになりますが。 いかなる政権であろうとも基本的なスタンスが変わることはない。互人问到台海若发生战争，日本首相是不是应该表态？赵普部是讲，目前重点应该放伫安怎避免战争。赵普部嘛强调，日本的条约立场拢同款，希望强化台日关系。即届嘛甲咱方达成共识，未来会提升台日会面的次数。记者综合报道。